今回は DS3 クロスバックをご紹介します。 DS3 クロスバックのボディサイズは全長 4120mm、 全幅 1790mm、 国産コンパクト SUV のトヨタヤリスクロスよりも全長は 60mm 短い一方で、全幅は 25mm 広くなっており、 DS3 クロスバックのワイド感が際立ちます。 DS3 クロスバックの特徴は何といってもデザイン、コンパクトなボディに個性が凝縮されています。左右に広がるメッキのグリルは DS ウィングと言います。兄貴分の DS7 クロスバックにも採用されている DS の共通デザインです。ボディサイドの見どころはサメのヒレのような B ピラーの造形で、シャークフィンと呼ばれています。まだ DS がシトロエンの一ブランドだった時代の先代 DS3 から継承されたデザインです。後ろ姿もフランス車らしくエレガントな佇まい、実にトレビアンです。ドアハンドルは乗り降りするとき以外は格納されており、キーを持った人が 1.5 メートル以内に近づくと自動的にせり出します。また車両から離れるときも同様です。見た目すっきり、乗り降りもスムーズというわけです。ヘッドライトは LED、 前を走っている車や対向車の位置、動きを解析して15個の独立したライトが光の照射範囲をコントロールする機能が備わっています。続いてエクステリア以上に個性が炸裂しているインテリアをチェックしてみましょう。 DS3 クロスバックのインテリアカラーは2色、ブロンズとオプションで選べるブラックがあります。撮影車両はブラックです。ダッシュボードの中央にはスイッチやエアコン吹き出し口をダイヤモンド型にレイアウト、上部には7インチのタッチディスプレイが備わります。ダッシュボードには陰影が描かれたアートフィニッシュが施されており、おしゃれさ満点です。シフトレバー周囲に刻まれたギザギザ模様は石畳をイメージしたパリの伝統的な文様クルドパリをモチーフにしたもの。クルドパリとはパリの爪という意味だそうです。センターコンソールのトレイは置くだけでスマートフォンが充電できるワイヤレスチャージャーとなっています。シートは2種類の異なる密度のフォームを場所によって使い分けています。そのおかげで体を適度にホールドしつつ心地よく包み込んでくれます。上級グレードのグランシックのシート表皮は通常の革よりも柔らかさとしなやかさを向上させたナッパレザーです。時計のストラップのようなデザインもユニークです。リアシート周りの空間はボディがコンパクトためそれなりの広さ、身長が高い方は購入前にチェックしておいた方が良さそうです。ただシートの座り心地は上々です。DS3 クロスバックのエンジンは 1.2 リッター3気筒ターボ、インターナショナルエンジンオブザイヤーで4年連続最優秀賞に選ばれたという評価の高いエンジンです。最高出力は130馬力、最大トルクは 230Nm を発揮します。トランスミッションは8速 AT、 愛信 AW 製で他にも多くのモデルに使われている、こちらも評価の高いトランスミッションです。 DS3 クロスバックではスポーツ、ノーマル、エコの3つのモードを自由に選択することが可能です。エコモードではアクセルオフ時にクラッチを切り燃費を向上させるフリーホイール機能も備わっています。 DS3 クロスバックのプラットフォームはプジョーなどグループ会社でも使用する新世代のものです。 CMP と呼ばれるコンパクトカー向けのプラットフォームで、プジョーでは新型208も採用しています。この CMP フル EV、 つまり電気自動車にも対応するのが特徴です。室内スペースやトランクスペースはガソリンエンジン搭載車と全く同じで EV モデルも作ることができるのです。というわけで DS3 クロスバックの電気自動車モデルがこの E-TENSE となります。ちなみに E-TENSE というのは DS オートモビルの電動化テクノロジーの総称のことです。ボンネット先端には E-TENSE のバッジが備わります。基本的なスタイリングはガソリンエンジン車と同様、しかし細部に違いがあります。例えばフロントグリルはフランスの伝統色であるアンスラグレー塗装が施されています。また各所にあしらわれているクロームメッキも E-TENSE では艶消しのサテンクロームとなっているのが特徴です。ホイールも E-TENSE では専用デザインの18インチとなります。このクリスタルパールのボディ色も E-TENSE 専用のものです。 E-TENSE のインテリアカラーは清潔感のあるホワイト、ダッシュボード、ドアトリム、そしてステアリングまでホワイトで統一されています。
シートもホワイト。サイドのナッパレザーの部分やドアトリム、ダッシュボードには格子柄のステッチが刻まれています。ガソリン車とはまた異なる優雅な雰囲気が漂っています。 E-TENSE は136馬力、260ニュートンメーターのモーターで前輪を駆動します。駆動用のリチウムイオンバッテリーは前後のシート下とセンタートンネルに分かれて搭載されており、室内空間や荷室空間はガソリン車とほぼ同等でユーティリティを損なってはいません。航続距離は JC08 モードで 398km、 超高速モードを含む欧州 WLTC モードで 320km となっています。欧州でのコンパクトカーの走行距離は1日約 40km、 つまり E-TENSE は通常の使い方ならば週1回の充電で OK ということです。 E-TENSE の充電口はボディの左リアにあります。チャデモ規格の急速充電器では50分で 80% の充電が可能です。もちろん付属の充電ケーブルを用いて普通充電器で充電することもできます。コンセントタイプの普通充電器の場合はフル充電まで約18時間、50キロ走行分は約3時間が目安となっています。 E-TENSE には3つのドライブモードが備わっています。電力消費を抑えて航続距離を重視したエコモード、日常のドライブに最適なバランスの取れたノーマルモード、そして加速とレスポンスを重視したスポーツモードの3つです。シフトレーバーを操作することにより回生ブレーキの強さも2段階で選択可能です。 D モードはガソリンエンジンのエンジンブレーキと同様のフィーリング、そして B モードを選ぶとより強いエンジンブレーキ感覚で効率的に充電してくれます。 E-TENSE の車重は1580キロとガソリン車よりも300キロ重くなっています。その重量増に対応するためリアのトーションビームサスペンションにはパナールロッドを追加して横剛性を上げるなど走りのチューニングも行われています。価格はガソリン車の DS3 クロスバックが373万円から、電気自動車の DS3 クロスバック E-TENSE が534万円からとなっています。